花火の町大曲へ。オープニングを華やかに、今年はさらにスケールアップした700メートルナイアガラで全国花火競技大会のスタートを飾ります。おかげさまで大曲の花火は今年で91回を迎えました。長い歴史に培われた音と光の描写を最後までごゆっくりお楽しみください。ようこそ北の街、夢の花咲く